5つ設定できます。真ん中こうやって押すと、変えたい場面のところにこうやっていろいろ押すと、今バッテリーみたいのでバッテリーと押すとバッテリー、ちょっと煽って1000回転ぐらいになるかな、1000回転ぐらいですね。出してにもかかわらず12ボルトであったりとか15ボルトと異常に高いね。で3週間ぐらい走らない時も全然問題なくエンジンかかりますね。はい、48モトブルシングルパパのチャンネルへようこそ。ね、今回前回のね動画に引き続き、前回はねハーレーのバッテリー、スポーツカーのバッテリーがなんで上がってしまうのかっていうねお話をねあれさせていただいたんですが、その中でね電圧計の話をさせていただいたんですが、実際僕の48を使って本日はね、ご紹介お届けしようと思いますんで、楽しんでいただければと思います。ではね早速なるんですが、僕はどんなアイテムを使ってね、バッテリーの状態を調べるかというと、でアース&ハインズさんから出てる、FP3 ね、 FP3 でを使って僕はねバッテリーの状態を見ていきます。これってインジェクションチューニングするものなんじゃないのかっていう方がほとんどだと思うんですけど、実はね違うんです。センサーデータっていうのが見れるんですよ、自分の車両の。まあこれもすごく魅力的でね、これ僕使ってるんですけども、 FP3 のセンサーデータを使ってね皆さんに僕のバッテリーの状態をねご覧になっていただこうかと思います。僕は鉛蓄電式のバッテリーではなく、リチウムイオン式っていうちょっと出力が高いねバッテリーを使ってるんですけども、ですからちょっとそこら辺に誤差は出るんですけども、基本的にバッテリーのこの充電の流れというか電圧の流れであったりとか、回転数によって電圧が上がってるっていう流れは見れますんで、参考になるかと思いますんで、今日はねそちらの方実際ね撮ってきましたんでご覧になっていただければと思いますんで、動画の方どうぞ。よし行きましょう。はいはい、今日はですねバンス&ハインズから出てるヒューエルパック3 FP3 ってやつですね、こちらで実はアプリでモニターできるんですよ、いろんなデータが。でそれを使って電圧なんかもできますので、今回はねこの FP3 を使って皆さんに電圧の状態をねお届けしようと思います。イグニッションの方ね、オンにします。はい、今こんな形です。もう、データがねこう出てるんですけども、ちなみに今ね、イグニッションこうインジゲーターがついてヘッドライトがついてる状態で、13.0V になっております。で僕の、このリチウムイオンバッテリーは、もう3年目を迎えたところですね。じゃあエンジンかけてみましょう。一回またね、接続が外れるんでね、エンジンかけたことによって瞬間的に、ですからもう一回再接続っていう形になります。はい、エンジンかけますとですね回転数上がりまして、今だいたい1000回転ぐらい、 13.5V を指しております。 13.45 で、だいたいね通常のアイドリングが1000回転ですので、段級を割るとだいたいここら辺が適正な数値になるんじゃないのかなと思われます。ただし僕の場合800回転に下げてますんで、ちょっと皆さん通常とはちょっと違うような状態になっていると思います。でこれってデータってね4つまで自分の任意で設定できるんですよ、バンス&ハインズ で僕は今ねでこの中で4つある中で1つの画面で5つ設定できます。真ん中こうやって押すと、変えたい場面のところにこうやっていろいろ押すと、今バッテリーみたいのでバッテリーと押すとバッテリーで、皆さんが分かりやすいようにここ回転数ですね、ここ回転数にしたらこれ RPM っていうのは回転数ですね、ここ押すと回転ですから、こことここ見ていただければ、非常に参考になるんじゃないのかなと思いますね。はい、では出ていきましょう。では発進していきます。まあ回転数ね上がってくるからすごいモニターしやすいんじゃないのかなと思うんですけども、どうでしょうか。はい、今2000回転ですね、2000回転ぐらいで14V、なってますね。だいたいまあここら辺で間違いないじゃないのかなって数値じゃないかなと思います。でこれが走ってる状態に2000回転出してるにもかかわらず 12V であったりとか 15V と異常に高いね電圧を出してる場合は、レギュレーターが、電圧圏の方が、まあ、壊れてる可能性が高いという形になりますね。右の上がね今インジケーターにします。クラッチ握っちゃうと消えちゃうんですけど、クラッチをつなげると、出ますね、2速です今。まあ、こうやって、FP3 っていうのは電圧だけでなくもう様々な
データがね覗くことができるんですよ。モニターできるっていうところで、皆さんにここら辺もね今後ご紹介する機会があったらやっていきたいなと思うんですけど、まあ今回に関してはこの電圧と回転数を見ていただきたいと。で、先ほども言ったように僕は800回転で落としてますんで、まあ、大体そこら辺をねこの左下で、映ってますけど、こんな形になってバッテリーが 13.5V を指してる。ちょっと弱いかなっていう形なんですよね。ですから非常に充電の方に、電圧が持っていきづらいのかなという形になってますね。ですからこれを例えばこのような形でちょっと煽って1000回転ぐらいになるかな、1000回転ぐらいですね。そうするとやっぱり 14V とかさせてくるわけなんですよね。回転数で電圧を上げていかないと、まあバッテリー上がりに繋がるということがすごく分かりやすいし、皆さんご理解いただけたんじゃないのかなと思いますね。それとこのような形で普段から見れるじゃないですか。そうすると非常に、メンテナンスのつながりますよね。電圧関係のあれおかしいなっていうのが、感覚の問題じゃなくて、見てわかるっていうのが非常にいいんじゃないのかなと思います。1990、2014.23 を指していると思うんですよね。ですから今私の、ハーレーは、まあ、通常というか正常な状態をなってるんじゃないのかなっていうのがわかるわけなんです。まあ、あとはですね、シフトインジケーターなんかも出ますので、まあ、ちょっとギアね気になる方いらっしゃると思うんですよね。だそういう方とかはこういうところにインジケーターが出るっていうのはすごい便利。要するにいろんなインジケーターの表示のものを買ったりとかいろいろ買ったりしなくていいっていうのが便利ですよね。買い足さなくていい、この一つスマートフォン一つで全て操作できるっていうのがこの FPC 何度も言うんですけども素晴らしいところなんじゃないかなって、思うんだよな。だから本当にね、インジェクションオートチューンとかだけじゃない、もちろんそれもさハーレーにとっては非常に大事なんだけど、ベースマップ作ること自体でもそのオートチューンなんかしなくてもベースマップだけでも一応バンサンドハイツは一応シャシダイモに乗っけた設定だったのは僕は聞いてはいるんだけどね。これ、このハーレーに乗ってる以上はこのインジェクションチューニングってのは逃れられないというかかと思います。非常に乗れないことはないんだけど、非常にパフォーマンスが発揮できない、せっかく買ってもという形になってますので、まあ、それに関してはねもうしつこいようですけども、排ガス規制の問題ね、必要以上に空気を薄くしてね、作られてるっていうねところがありますので、それをね少し濃くしてあげる、濃すぎてもダメなんですけども、濃くすることによってじゃあ何のベネリードがあるのかっていうと、燃焼が上がるんですね。シリンダー内部の燃焼温度が上がって非常に、爆発がやってエンジンの温度が下がるんだよね、爆発することによって。まあ、これに関してもね、どっかの動画で言ってると思うんだけどもね、ちょっと今概要欄に貼っとこうかな、それの説明してるんだよね、ご覧になっていただければその動画もと思います。ただ冒頭でも言ったように僕が使ってるのはリチウムイオンなんでちょっと違うんだよね。3年目使ってて問題なくて、今まで鉛のバッテリーを使ってたらもう毎シーズン1年に1回変えるような状態だったんですね。最初純正ついてて、でその後もう、すぐダメになって、でもう半年も持たなかったのかな、新品のバッテリーだったんだけど、やっぱ回転数を落としてたのが原因の一つだと思うんですよね。やってたんですけども、バッテリーテンダーもね一番純正で低いやつだけど、それ使ってたんだけど週1回とか2週間に1回でもやっぱり上がっちゃうんだよね。あとはその対策としてはどういう対策があるかっていうと、要するにクランキング、前回の動画にも言ったんですけど、クランキングするときに問題が生じるんで、クランキング前の状態だよね。クランキング前の状態で、例えばそうだな、ヘッドライトを LED に変えるとかね、そうすることによって、ヘッドライトの消費電量ってすごいんですよ。ですからそれを、LED に変えるだけでもかなり消費電力は抑えられるんで、そういう風な手をテクニックというかね、消費電力を抑えるやり方もありますよね。まあ、あとはさっきも言いましたけども、リチウムに変えることでだいぶ変わってきますよね。やっぱり鉛はあと軽いんですよ。もうそれはもう皆さんよく言うからご存知かの方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、本当に軽いです。まあ、僕は将来バッテリーってところのリチウムを使ってるんですけども、非常にいいですね。純正率で安いですし、ただ、ちょっと特性があって、まあ、ちょっと話それますけど、特性があって寒い時期はちょっと眠ってる状態なんですよね。一発目で活性化させなきゃいけないんですよ。だからエンジンを少しイグニッションをオンにして活性化させたり、セルを1回ぐらい回してね活性化してちょっとするとバコーンと出てくるっていう力が出てくるっていう感じなんで、そこら辺はちょっと一瞬ねちょっと驚くというか、あれ弱いのかなって
思っちゃうシーンがありますけど全然大丈夫です。で3週間ぐらい走らない時も全然問題なくエンジンかかりますね。鉛の時は3週間エンジンかけないって、ね、非常にリスキーだったんですけど朝全然問題なくかかったりするんで、うん、やっぱりそこら辺もバッテリーの問題悩んでる方はおすすめかなっていう、ちょっと話それちゃいましたけどね、うん、っていう手もあります。まあ、あとは日頃からこうやって、なんて車両の状態を、見てあげるっていうのは非常に大事になってくるんではないかと思いますね。はい、いかがだったでしょうか今日の動画。普段ね48モトブログシングルパパのチャンネルではこのようなハーレーの、ね、トラブルとか車両紹介などいろんなことをね、定期的に、まあ、FP3 とかね今後もね取り入れてやってきますんで、もしよければ気になる方はねチャンネル登録などしていただければ、嬉しく思いますんで、どうか一つよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。シングルパパでした。